しれないんですけども、今日講習会というか参加できてて、現場っていうかいろいろ見させていただいて、やはりいろんな意味合いにおいては実感湧いてきた。我々も同じく物流会社であって、今まで流れたものが海外から流れてきたものはいかに最終ユーザーに行くかっていうのをやっぱ実感に湧いてきたということはすごく実感で、感謝しています。ありがとうございました。はい。